は
日頃から地域の訓練に参加しましょう。お降りの際はバスが完全に停車し、扉が開いてから席をお立ちください。ご注意ください。ありがとうございました。ご清聴どうもありがとうございました。大正14年創業、信頼と実績の中原屋総菜センター安ら
室内は他の利用者にやけを負わせるなど危険です。条例に基づきバス停付近や駅前広場、市内全域の道路では喫煙しないようお願いします。ただいまこちらからただいまお願いします。次は南幸町2丁目、南幸町2丁目でございます。大切なブーケや花束を押し花ブーケで記念に残しませんか？押し花工房ティラはこちらです。精神科メンタル相談、駅東口川崎診療所へおいでの方は川崎駅西口でおいでください。傘、携帯電話、貴重品を落とされることが多くなっています。お忘れ物のないようご注意ください。お忘れ物などについてのお問い合わせは上平間営業所、電話522-6492へどうぞ。こちらからただいまこちらから本日も市バスをご利用いただきましてありがとうございました。次は川崎駅西口、川崎駅西口終点でございます。湯沢日光ビル診療所は駅東口、川崎日光ホテル2階にございます。精神科、心療内科、デイケア、訪問看護にも対応。川崎デイケアクリニックは駅東口です。こちらから JR 線、京急線ご利用
ちら側でではあります。ありがとうございます。